本当に多くの方々に、日本一丸の応援と、カタールに届けて、気持ちを届けてくださったことが、選手たちが、躍動することにつながりました。議員連盟の総会に出席した森保監督は、スペインやドイツを破ったワールドカップの戦いを紹介し、スポーツ振興の重要性を訴えました。また森保監督は議員の質問を森保ノートにメモを取りながら丁寧に回答したほか、日本代表もワールドカップ優勝を目指していくことを宣言しました。ニュースディグ。